はい、皆さんこんにちは、ひとしです。カタールで開催されたワールドカップ、皆さん覚えてますか？あの時ね、まだベスト8に進んだことのない日本代表が新しい景色を見るためにって言って盛り上がってましたよね。私もね、あの表現大好きなんですよ。とってね、新しい景色見たいんですよね。まだ見たこともない世界ってワクワクしますから。確かにね、サッカーのワールドカップでベスト8に進出して新しい景色を見るのは大変ですが、実はね、新しい景色そのものを見るのはそんなに難しいことじゃないんです。だってこれまで経験したことのない状況を経験するっていうだけのことですからね。それはいくらでもできると思うんです。ただね、自分だけじゃなくてみんなも知らない新しい景色を見るっていうのはちょっとね、難しいんですけどね。例えばね、誰も知らないことを知ったら、それって新しい景色ですよね。まあ、どこにも書いてないし、ネットにも書いてないわけですから。あるいはね、誰も考えたことないことを考えたとしたらどうでしょう。これもまた新しい景色ですよね。さらに、誰も生み出したことのないものを生み出したらどうでしょう。確実に誰も見たことのない景色を見ることができますよね。今日はね、それが簡単にできる方法をお話したいと思います。いいですか、皆さんはこの動画を3分間ほど後見るだけで新しい景色を見られるようになって、ワクワクする日常を過ごせるんですよ。これからすごいでしょ。早速いきますよ。まずね、誰も知らないものを知る方法です。これ新しい本読むとかじゃないですよ。だって本になった時点でそれ書いた人もいるし、編集者とかもみんな知ってますからね。自分にとってじゃなくて、もうまだ世の中誰も知らないことを知る方法ですよ。だからといってジャングルに出かける必要はありません。何でもいいのでね、その辺にあるものを見て、まだ誰も目をつけてないところに着目すればいいだけのことですよ。例えばね、ここペンがありますよね。何の変哲もないペンね。これよく見てください。まだ誰も目つけてないとこ絶対あるはずですよ、これ。ちょっとこういろんな角度とか動かして見てみてください。近寄ったり離れたり。で、意外なことを発見するんです。例えばこれほら、可動域が円錐ですよね、これね。わかります？これ円錐になってますよね、このペンの可動域が。これ割と新しい発見じゃないですか？なるほど。だからこういろんな字がこう動かせて書けるわけですよ。これ固定されたね、この動きが限定されてると書きにくいですよね。限られてきますよね。で、これが何につながるかっていうと、可動域が変われば、もうこの球体とかになっちゃったら、新しいペンのコンセプト生まれるんじゃないですか？みたいなことですよ。ね？新しい景色でしょ？これ考えるっていうのも同じなんです。二つ目のね、誰も考えたことのないことを考えるっていうのできますよ。それはね、ありえないことを想像してみるってことです。さっきの知るっていうのは事実の話ですけど、思考はね、想像です。まあ、例えばずっとペンでいきますよ。ペンで言うと、ありえないことね。どうですか？このペンが世界を支配するみたいなどうですか？ありえないでしょ？そんなこと考えた人いないんじゃないですか？でもね、ペンは剣より強しとかって言いますしね。ってことは実際にペンが、ね、支配することあるんじゃないですか？この世界を。例えばね、戦争に辟易した人類が、ペンを人権と平和のシンボルにして、なんか宗教を作っちゃうみたいな。で、みんながそれがね、いいって言っても、キリスト教みたいに一番大きな教団になるとかね。これ誰も見たことない景色でしょう。この考え方は。じゃあ最後、誰も生み出したことのないものを生み出す。その方法行きましょう。これはね、全く新しい言葉作ればいいんですよ。で、さっきのじゃあペンが世界を支配する状態。これをなんか名前つけましょう。なんかね、グローバリズムみたいな感じでいきますよ。ペンがね、支配する状態。ペンイズム。ペニズムです。まあ、この新しい言葉、これで私世界作りました。まあ、言葉だけと思うかもしれませんけど、あらゆるものはね、言葉が設計図になってますから、言葉を生み出すっていうのは世界に新しいものを生み出す第一歩なんですよ。どうでしょう、新しい景色って意外とこうやってね、簡単に頭だけで作り出せるんですよ。ぜひね、やってみてください。これワクワクして生きられるだけじゃなくって、ビジネスにもつながりますからね。で、お気づきの方もいらっしゃるかもしれませんが、実はこれって哲学するっていうことに他ならないんですよね。違うところに着目したり、常識を超えて考えたり、新しい言葉作ったりっていうのはね。そう、哲学は新しい景色を見るためのツールだったんですよ。道理でこれ面白いわけですよね。ということでね、皆さんぜひちょっと工夫して毎日新しい景色を楽しんでみてはいかがでしょうか。それでは今日はこの辺で、あなたの人生に哲学を。